はい、ルーシーライダーです。今日はね、なんと、ホンダ GB350 をお借りしております。ジャンルはね、ネオクラシックになりますね。GB350 はね、インドのホンダが2020年9月に発売したハイネス CB350 がわずか4ヶ月で1万台を販売する人気モデルで、日本向け仕様で CB の名称が GB に変わって2021年4月に国内で新登場しましたね。2ヶ月後にはね、スポーティーバージョンのね GB350S 出てますね。GB350 のねコンセプトで日常から遠出までとなっているので、バイク本来の楽しさを様々なシーンで楽しむことを目指して開発したようですね。メーカー希望小売価格は55万ですね。お買い求めやすい金額になっております。排気量がね 348cc、 空冷単気筒4ストローク SOHC2 バルブエンジンですね。最高出力は20馬力、最大トルクはね3キロで、シート高がね800で、車両重量がね180キロ、国内向けなのでレギュラーガソリンですね。 ABS ついてますね。前後チューブレスタイヤで、前後ディスクブレーキでね、フロントちょっと大きめな感じのディスクがついてますね。シフトペダルがね、靴を汚そうとなくシフトアップシフトダウンができるシーソー式になってますね。これなんですけどね、これで踏めばダウンで、こっちでアップで、これね大きさ的にね、これね靴で説明すると分かりやすいと思うんですけど、ここについてるのでシフトダウンじゃそのまま踏めばいいんですけど、シフトアップがちょっとここつま先を当ててダウンするといいと思います。まあね、ここでもできるんですけどね、このシフトアップシフトダウンは、シーソー式って珍しいのでね、踏むときはつま先当ててここで踏むと、このシーソー式のねステップのね足の置く位置を変えて踏まないと届きません。2掛けフックね、ここについてて、ここにもついてますね。2掛けフック、こことこことで、手で持つとことありますね。でヘルメットホルダーはね使いやすい位置に、けどこれは使いやすい位置についてますね。路面状況に応じてねエンジントルクを制御してスリップを良くする HSTC ついてますね。トラクションコントロールみたいなやつですね。スリッパークラッチもついてますね。で5速までしかないです。でアナログメーターの中にデジタル表示がある感じですね。ここにねデジタルね。でこれトラクションコントロールね。でタコメーターがないのでね回転数はわからないですね。でギアポジションもねデジタルのところに表示されますね。シートがね2本でネジ止めしてるみたいなんで ETC がね外付けになります。レベルと同じですね、外付けになるのは。エンジンがねちょっと黒目で塗装してる感じで、でねインジェクションのねカバーついてますね。作りが分かりやすいですね。キャブレーターとインジェクションの違いがよく分かるような感じで、単気筒なんでね1個のエンジンで350あるんで、身長163センチ、私と75センチの自分はつま先がつきますけどかかとはつきません。これね真下にちょうどねなんかねステップがあるんで、ちょっとねこのサイドスタンドちょっと後ろ気味なんで入れにくいです。それではねエンジンかけていこうかなって思います。これね一体型になってるやつですね。スターターとエンジンキルスイッチがね、アイドリングはね静かですね。ちょっとね弱々しい感じはしますよね、アイドリング時はね。走っていくとねドドドドってなるんですけど、それでは走っていこうと思います。そうそう、ミラー丸型なんでねレトロ感があるバイクは丸型が多いですからね。ネイキッドとかそうそう、インドのねシェアがロイヤルエンフィールドがねほとんど占めてるんですけど、そこの市場にねハイネス CB350 でGB350 なんですよね。
インド版では名前がハイネス CB350。日本ではね、排ガス規制で SR がね、ファイナルエディションでなくなったタイミングで、ちょうどたまたまね、日本市場で GB がね、介入するタイミングと重なって入れ替わりみたいな形で、事情もありながらの、それも込みで話題になって人気が出ましたからね。タコメーターがないので、ハイダドルがね、3000なんで、なんか4速で100キロまでは行くけど、そこから5速に入れても伸びがそんなに速くないので、なんか4速、ほとんど4速で終わっちゃいそうな感じがしますね。ただね、エンジンのフィーリングがババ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 バって言ってるんでね、あんまり1速で伸ばすとバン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 ってなりますね。でね、20馬力しかないので、割と坂道とかになってくるとアクセルがね、場所によっては全開になる感じですね。でも思ってたよりもトルクはある感じですね。ドーンっていう加速はちょっとあるので乗りやすいバイクだと思います。割とストレスはなく、スピードはとりあえず低中トルクに関してはあるので、ただね、やっぱり短気筒なんで、100キロ超えてくるとあんまりちょっと出にくい感じ。120まで出るって言ってたのかな。でもそう考えるとビッグスクーターの方がスピード出るかもしれないですね。エンジンのフィーリングと、あとシーソー式のペダルチェンジペダル、ちょっと面白いですよね。これ靴は汚れることがないので、極端な話、サンダルでもできるのかなっていう。運転がねサンダルで運転しちゃダメですけど、パパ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 パーンっていうね、パパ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 ーンって、確かにね VTEC じゃないんですけど、上げるとねちょっとね音はちょっと変わった音が出ますよね。その低速で低回転で走ってるとあんまり音が静かなんですけど、でも峠道では何の問題もなく走ってる感じですね。追いつかれるわけでもなく、軽快さがあるから、あれだね、その排気量が中途半端に低くて馬力もね低いんですけど、高速じゃなければね全然問題ないバイクですね。性能を使い切れるバイクっていう点で言うと、使い切る楽しさっていうのもあるので、その辺は満たしてるのかなって思います。飛ばしたくない人には向いてますね。足に使うにしてはちょっと350ってね中途半端な、ちょうどね中間を探してる人がおすすめですね。ちょうどいい中間ね。そんなところですかね。それではまた皆さんさようなら、バイバイ。